今日はおすすめアプリのまとめをやっていきたいと思います。デザインのアイデアとか、あとツールの使い方を教えてくれるアプリを今日は10個紹介します。で、今画面に出してるのもそれの一つなんですけど、まあ、こういうプロのデザイナーさんたちが作ったデザインとかをたくさん見れるアプリって感じです。で、私の YouTube 見てる人は iPad で何か作ってみたいって思ってる人が多いと思うんですけど、まあ自分にはね、こうセンスがなくてそんなおしゃれなデザイン作れないよっていう声も結構よく聞くので、まあそんな人は今日の動画結構参考になると思います。で、その10個のアプリね、毎日私も見てるんですけど、本当にね、デザインのアイデアがめちゃくちゃ湧いてきて、もうめっちゃクリエイティブになったような感じがします。で、そのデザインを見ながら真似して作ってみると、初心者の人でもそれなりに作れるようになるので、今画面上に出てるこの10個ですね、今日紹介するやつです。皆さんにもこれを見ながらですね、iPad でクリエイティブなことをしてほしいなって思ってます。はい、ということでやっていきましょう。じゃあまず最初が Pinterest いきます。 Pinterest は結構知ってる人もね多いと思うんですけど、写真をコレクションできるアプリです。ウェブ上に掲載されてる写真とかを Pinterest の方に保存しておいて後で見返すことができるアプリなんですけど、まあ、開いた瞬間こんな感じですごいねおしゃれな画像だったりとかイラストがたくさん流れてきます。で、画像タッチすると、これの詳細がね、こんな感じで出てきて、下の方に進むと、それの関連画像みたいなのも出てくるんですけど、これ保存するときはですね、長押しして、ピンマークのところをタッチすると、どこに保存しますかみたいなのが出てくるので、ここで新しいね、コレクションボードっていうのを作って、そこに保存していきます。で、そうすると、どんどんその中に、画像が溜まっていって、後でそのボードを見返すと、自分が保存した画像がね、こんな感じで、表示されるっていう仕様になってます。で、私はこんな感じですごいたくさんコレクションボードをカテゴリー別に作っていて、例えばこれインテリアとかで、自分の部屋こんな感じにしたいなと思ったら、それに似た画像をですね、どんどん保存していって、まあ後から見返すようにしてですね、家具屋さん行った時にこれ見ながら家具を買ったりしてます。で、あとはタイポグラフィーとかもわかりやすいですね。この文字デザインとかも私結構好きなんですけど、それの画像をコレクションして、後から見返してね、それの練習をしたりしています。はい、じゃあ次がフリップボードです。フリップボードはニュースアプリなんですけど、こんな感じでこうパラパラね、めくっていく感じのマガジンアプリって感じですね。で、このパラパラめくっていく感じが、この iPad の UI にとても適していて、めちゃくちゃ見やすいんですね。例えば iPhone のニュースアプリとかを iPad の方で開くと、文字がめちゃくちゃちっちゃくなってて見にくくなってたりすると思うんですけど、このフリップボードは iPad の、ニュースアプリとしては一番優れていると思います。で、こんな感じで記事の中も、カタログみたいなレイアウトになっていて、画像もしっかり大きく表示されてますよね。で、こういうのも例えばデザイン系の、ウェブサイトを登録しておくとデザインの情報が毎日入ってくるようになるんですけど、まあ、デザインとかだとね結構画像が大事だったりするんですけど、この画像がしっかり表示されるっていうのは私にとってすごいいいなと思って結構よく見ています。で、次がBehance ですね。Behance は Adobe が出しているアプリというかサービスなんですけど、全世界のクリエイターたち、デザイナーたちが自分の作品をアップロードできるポートフォリオサイトみたいな感じです。で、こんな感じでプロの人も投稿しているサイトになるので、本当にね、洗練されたプロフェッショナルな作品がたくさん見れます。で、私のおすすめなのは下のタブのところに検索バーがあるので、そこを押すとさらに上のところにグラフィックデザインとか写真とかイラストとかカテゴリー別で分けてくれてるので、そこタッチすると自分の好きな画像が見れると思います。で、いいなと思ったらですね、保存の機能とかいいねボタンとかもあるので、それを使うといいと思います。で、デザイナーさんとかはぜひ自分の作品をBehanceに投稿した方がいいと思います。メールアドレスをね、一緒に記載しておくと、スカウトとか普通に来るんですよ。で、海外の人は結構それで仕事を取ったりしてるので、ぜひ自分をプロモーションというか、自分のプレゼンテーションアプリとして、活用していただければいいんじゃないかなと思います。で、4つ目いきましょう。4つ目がドリブルです。ドリブルもさっきのBehanceと結構似てますね。
の UI も似てるし、やってることとかも結構似てる、あのクリエイターたちのポートフォリオサイトっていう感じです。で、ドリブルはどっちかというとグラフィックデザインが多いような印象があります。あのロゴとか、あと UI デザインとか、普通のフライヤーとかね、そういう平面デザインが結構多いです。ビヘンスの方は結構なんか動画があったり写真があったりモーショングラフィックがあったりとかいろいろあるんですけど、ドリブルはどっちかというとグラフィックデザイン。で、私はグラフィックデザインが好きなので、ドリブルは結構参考になるなと思っていつも見てます。で、私のおすすめはアニメーションがすごくいいなと思っていて、検索のところでアニメーションって押してもらうと、こういうねポップで可愛いアニメーションがたくさん出てきます。私はアニメーション専門ではないんですけど、例えば誰かにアニメーション作ってほしいなって思った時に、このドリブルから参考のやつを見つけてきて、それでお願いする、こんな感じで作ってくださいみたいな感じでお願いしたりしてるので、あのこのアニメーションはねめっちゃ参考になるので、ぜひ見てるだけでも面白いので見てみてください。はい、で次がライトルームです。ライトルームは普通の写真編集のアプリとしてね結構有名だと思うんですけど、注目すべきところはこのアプリの上のタブのところのね地球儀のマークがあるんですよ。でこれを押します。でそうするとこんな感じで参考画像みたいなのがたくさん出てきます。まあ、世界のねこのライトルームユーザーが写真を投稿してるんですけど、ここ上のところもカテゴリーがあって、めっちゃおしゃれな加工の写真がたくさん見れます。でそれだけじゃなくって、例えばこの画像、かっこいい画像ポチって押します。でそうすると画像表示されて、これビフォアなんですよ。でだんだんこうやって画像が加工されていって、最終形これになりますっていうのをですね、こんな感じでタイムインジケーターで、表示させてくれるのと、あとは、例えばこの白黒の画像いきましょう。もともとはこういうカラー画像なんですけど、白黒にしてすごいバッキバキにしたっていうのがね見れて、下のところに編集を確認っていうボタンがあります。でそれを押すと、このライトルームでどういう風に加工したらこれになるのかっていうのがですね、ここで見れるんですよ。これねめっちゃすごいですよね。で例えばこういうスポーツ系の写真を作りたいっていう時に、どうやったらこう力強い写真にできるのかっていうのをねここで参考にしたりとか、あとプリセット保存っていうボタンがあるので、これ押すともうこのプリセットが保存されるので、自分の写真に適用することができます。なのでここはね結構知らない人多いと思うんですけど、ぜひライトルームユーザーはですね、この地球儀タブめっちゃおすすめです。本当にいろんな写真、おしゃれな写真があるので、それを見てるだけでもいいですし、あとプリセットを保存するっていうのもね、あのかなり効率的なやり方なんじゃないかなと思います。で次行きましょうか。次がクーラーです。クーラーは前もちょっと紹介したことあるんですけど、このカラーパレットが、見れるアプリです。5色のカラーをひたすらこう下のねジェネレートっていうボタンをポチポチ押していくと、どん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 変わっていって、自分の好きなカラーを見つけていくっていう、ただそれだけのアプリなんですけど、私これはねめちゃくちゃよく使います。でまあ下のところポンポン押していってもいいんですけど、例えばこの緑色と紫色の上のところは固定したかったら、鍵マークをつけて、それでジェネレートボタンを押すと、下の3色だけがどんどん変わっていくっていうような仕様になってます。でまあこれで自分の好きなカラー配色を見つけて、今ログインしてないので保存したもの見れないんですけど、保存してもいいですし、あとはスクショとか撮ってもいいですね。スクショ撮って、例えば違うアプリにこの JPEG を貼り付けて、でそれでスポイトを撮りながら、絵を描いたりすると、この5色の配色がとても美しいイラストを描くことができます。はい、じゃあ次がオーバーです。オーバーはデザインのテンプレートがすごい豊富にあって、こんな感じでたくさん見れて、でなおかつこのデザインテンプレートを使って自分のデザインに作り変えることができるっていうようなアプリです。でこうやってスクロールしていってひたすら見ていくだけでもすごい参考になるし、上のところにカテゴリーがあって、例えばフライヤーっていうところを押すと、フライヤーのデザインの参考がたくさん出てきます。あとは、ビジネスカードとかね、名刺とかもあるし、あとはバースデーカードとかね、ウェディングカードとか、本当にいろんなカテゴリーがあるので、その用途に合ったデザインを選んで、作っていくっていう感じになります。で、例えばですけど、このフライヤーのところから、これですね、雑誌の表紙みたいなやつのデザインを1個取ってきて、画面タッチすると画像をね、入れ替えることができるので、これで自分の好きな画像に、切り替えるだけでも本当にね、その表紙みたいなのができてしまうっていうような、すごい簡単にデザインが作れるアプリになります。
で、この作り変えるっていう動作はちょっと有料のプランになっちゃうので、無料で楽しみたい人はもうひたすらこのテンプレートをねスクロールして見ていくと、でおしゃれなやつがあったらそれを見ながら違うアプリで作るっていうようなやり方でやってもらえると結構いいんじゃないかなと思います。はい、じゃあ次いきます。最後の3つなんですけど、最後の3つは学習系コンテンツです。で、7つ目がですね、ユーデミーですね。ユーデミー結構知ってる人も多いかな。アプリ立ち上げるとこんな感じで、チュートリアルが有料で販売されてるんですよ。で、まあこの中から自分の好きなやつを選択して購入して、で、その中の動画を見るっていうような、学習系コンテンツになります。一応ウェブサービスで配信されてるんですけど、アプリもあるっていうような感じですね。で、まあ検索のところ行くとデザインとかもあるし、普通のなんかビジネススキルとか、エンジニア系の、チュートリアルとかもたくさんありますね。で、まあデザインで検索してもいいですし、iPad で検索してもいろいろ出てきます。まあ iPad に関してはね、私の YouTube の方が無料で何倍もいいのをですね、提供している自信はありますので、ぜひ皆さん、私の YouTube を全部見てからUdemyに行っていただけると嬉しいなと思います。まあイラストレーターとか、Photoshop とか、そういう Adobe 系のね、ツールのチュートリアルは結構強かったかなっていう印象なので、ぜひそういうのを勉強したい人は見てみてもらうといいと思います。で、次がリンクドインラーニングってやつです。で、これはユーデミーと結構似てるんですけど、こんな感じでチュートリアルが販売されてます。で、ユーデミーと違うのは、ユーデミーは一個一個動画を買っていく感じなんですけど、このリンクドインラーニングは一番最初に課金、結構ね、高かったと思うんですけど、課金して、その後はその中のやつは全部、好きなやつを見れるっていうようなシステムになってます。で、まあ、ここも同じように Adobe のチュートリアルね、結構基礎のところから教えてくれたりとか、iPad はね、あんまりなかったかもしれないんですけど、まあこんな感じで、結構ね、ガチで学びたい人向けですね。初心者の人が本当にプロのデザイナーを目指してる人は、結構ソフトウェアのツールを学ぶっていう意味ではめちゃくちゃいいと思います。で、これも同じように、なんかビジネススキルのラーニングのコンテンツだったりとか、クリエイティブになるには、みたいなコンテンツもあったりとかして、結構面白いですね。で、私はイギリスに留学してた時に、このリンクドインラーニングって前の名前がリンダっていう名前だったんですけど、そのリンダのやつをですね、ひたすら見ながら海外で勉強してたのを覚えてますね。1日5時間ぐらい見て、でもひたすらメモってで勉強するっていうのをやってて、で、まあそれが多分今につながったかなと思うんですけど、まあそれぐらい結構有益な情報がたくさん流れてるので、ぜひ課金できる人は参考にしてください。で、最後いきます。最後がまた Adobe に戻るんですけど、Adobe の Creative Cloud っていうアプリです。で、まあ基本的には、この Adobe を契約してる人がですね、この Adobe のソフトを管理したりするためのアプリになってるんですけど、一番左側にですね、学習っていうページがあるんですよ。で、この学習のところを押して、上のタブ、アイコンですね、このソフトウェアをタッチしていくと、例えばこれイラストレーターだったら、イラストレーターのチュートリアルがたくさん載ってたりしますね。で、Photoshop 学びたかったら、Photoshop のタブを選択すると、それのチュートリアルが、こんな感じで提供されているので、それを見ながら自分でやってみるっていうようなことができます。で、Adobe って本当にね、しょっちゅうアップデートがあって、それにね、キャッチアップしていくのもめっちゃ大変なんですけど、まあ、こういうのを見てると自然に情報がね、入ってきたりしていいんじゃないかなと思います。Adobe の XD とか Photoshop とかその辺に関してはね、本当にもう毎週のようにアップデートしてるんじゃないかっていうぐらいあって、私もそういうのね、情報を取りに行くのが大変なんですけど、まあこういうね、 Adobe が提供してるサービスとかを見に行くとちゃんと教えてくれるので、ぜひ Adobe ね、使ってる人はここを見るのをおすすめします。はい、ということで今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。皆さんいかがだったでしょうか。知らないやつ1個でもありましたかね。本当にデザインとか、クリエイティブをするってなかなか難しいってね、初心者の人は思ってしまうかもしれないんですけど、まずはですね、誰かの真似をするところから始めてもらうと、だんだんできるようになっていくので、ぜひ今日紹介したアプリを見ながら、まずはそれの真似をするっていうのを、まずやってほしいなと思います。で、そうしたらね、だんだんね、それを見なくてもできるようになってくるので、ぜひ参考にしてください。はい、ということで、よかったらぜひいいねボタンもお願いします。あとおすすめのね、アプリとか他にこんなのあるよとかあったら教えていただけると嬉しいなと思います。はい、ということで最後までご清聴どうもありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。